りがとうございました。金子でございます。ということで今日なんですけども、夕涼みに釣りに来ております。本日のテーマがですね、根魚です。今の時期うまい根魚がいまして、それがですね、キジハタでございます。キジハタはもう夏に美味しい根魚の代表格ですね。でこういうねテトラポットの隙間とかに生息してますから、ワームを狙い撃ちしてキジハタを釣り上げていきたいなと思います。目標30センチで、カサゴとかもぼちぼち釣れると思いますから、キジハタが釣れたらいいななんですけど、釣れなかったらカサゴ狙ってなんか料理して食べていきたいなと思います。よし、やっていきますか。日が落ちてきてすっごい綺麗な時間帯ですよね。これ夕間詰めっていう時間帯なんですけど、釣りっていうのはこの朝間詰め、太陽が出る時と夕間詰め、太陽が沈む時、ここが魚が一番釣れると言われております。理由はまだ僕には分かりませんわ。知ってる方いましたらちょっとコメント欄の方で教えてください。そんなこんなで今ねちょっと当たりはありました。今日スタッフもねちょっと多めに来ておりますので、誰が釣れば OK。 ピューンとまずテトラポットのところまで飛ばして、そこをこうトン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 でこの深場まで持ってくる感じですね。意外とキジハタは深場で食うことが多いらしいです。なんか釣れた、なんか釣れた。おカサゴ、はい、下地カサゴゲット。おお、結構最後の抵抗。はい、これ来ました。お、カサゴ、いいカサゴですやん。ちょっと小さめかな。この子はリリースしますか。もうあと1センチぐらい大きかったらよかったね。バイバイ。さあどんどん釣っていきましょう。もう帰れないよ、今日キジハタ釣れないと。うわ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 、来たね、キジハタだ。マジか、すげえ、やったやん、やりました。すごいね。それ何センチ、30センチぐらいあるじゃない。この時期はタコが湧いてるんで、タコ食ってんじゃねえかなと思ったんですよ。おお、いや、いいキジハタじゃない。しかも開始5分で痛ない？それ痛いよね。多分バス持ちダメな魚だよそれ。あ、カニ出てきた。これ見て、こんなん入った。キジハタカニなんですね。お、37、37、やったね。いってらっしゃい。さあ俺も釣ろう。皆さんちょっと秘宝ですよ。ですね、撮影のためにこうやってライトつけるわけですよ。首元にこうやってこういう風にライトつけないと見えないんですよ。でなんかカメムシが今めちゃくちゃ多くて、今年多いじゃないですか。ここにライトあるとカメムシが僕の前にうわーっとなるんですよ。もう今のまた来てるんですけど、どうします？これどうしよう。これ俺ちょっとマジで無理かもしれない。どうしますは知らない。これは話聞いてないな。もう料理チャンネルでこんなこと喋ることないかもだけど、カメムシは本当に無理で、カメムシの中にサシガメってタイプのカメムシがいるのご存知ですか？刺すんですよ。くせえわ、気持ち悪いわ、刺すわで、これ違うよな、カメムシじゃないよなこれ。あー、カメムシだ。あー、助けてくせえ。僕だけなんですよね、キジハタしかも釣れてないのが。絶対釣りたい。でカサゴすら当たんねえや。やっぱ雑念ですねこれね。自然に対して敬意が払えてないねこれ。虫すらも愛さんと。わかりましたよ。じゃあもう言わないっすわ。もうカメムシがもう頭だろうが、もう鼻の穴に入ろうが、もう何も言いませんわ。連れてくれ、頼む。いやー、撮ってくれ。インサートいらん。撮れ、早く撮って。インスタ撮る、そっちを撮るじゃねえし。もう来たー、釣れたー。でもこれはカサゴっぽいっす。カサゴなんか当たりだしたな急に。お、これほら、来た。カサゴ、大カサゴちゃん。キジハタね来ないっすね。僕釣れるものカサゴしか釣れないっすね。いいワーム使ってるんだけどな。あ、キジハタじゃん。うわ、キジハタじゃん。キジちゃん、一応キジハタです。最後の最後でもう残り10分とかなんですけど釣れました。でもちっちゃいので逃がします。釣ったからな、俺坊主じゃねえからな。よかった。仲間が釣ってくれてあるんで、大きいのは今から家帰って食べていきたいと思います。楽しみ。それじゃあ帰宅。ただいまということで帰ってまいりました。ということでですね、本日の超過こんな感じ。カサゴはたくさん釣れてほぼ逃がしてきました。でキジハタもこれの半分ぐらいのやつはちょこちょこ釣れました。大きいところでこの3匹でしたね。僕はねほんとちっちゃいやつしか釣れませんでしたけど、うちのスタッフの方が釣ってくれたということで、今日はこちらのキジハタと釣れたてのカサゴですね。まだピチピチです。こちらを使ってキジハタとカサゴのお作りとキジハタの丸焼き、こちらの2品作っていきたいと思います。今時間がですね12時半です。
なのでこちら一応お腹を出して明日食べましょう。で1日寝かした方が僕はもっちりとしてて好きなので、とりあえずお腹だけ出しちゃいましょう。ではいただきます。そしたらお腹の中割っていきましょう。何が入ってるんでしょう。卵でしたね。根魚はこう成長速度がすごく遅いので、食べる分だけ持ち帰るっていうのがすっげえ大事な魚種かなって思いますね。でこのね内臓をその日に取る、これめっちゃ大事。これ一番大きいですね。うわ、これ何食べてんだろう。このクリーミーな、正直今日の場所っていうのはそんなめちゃくちゃ綺麗な水域ではないんですよ。汚すぎることもないんですけど、一体どんな味がするんでしょうね。これよー超えとるな。これ一番脂ありそうです。カサゴも同じようにエラを抜いて、でお腹はこのままにしておきましょう。エラと一緒にお腹は抜けますんでね。はい、このようにエラと内臓が全て抜けましたら、こちらを1日冷蔵庫で寝かして身をもっちりと足していきます。これよく見ててくださいね。キジハタもカサゴもまだプリンプリン、身が死後硬直しておりません。なんならまだこうやってねエラ抜いた状態ですけど生きてます。これが1日経つとどうなるか。それじゃあ1日後に移動。はい、1日経過しました。1日経過した身がこちらですね。死後硬直が進んでおります。これちょうどいい加減ですね。カサゴもこんな感じ。目はピカピカだけど身は死後硬直、ピンとしている状態ですね。でもう明日とか明後日ぐらいになってくると死後硬直が解除されて、もう一回身が大運となってきます。魚もね奥が深いんですけどね、めちゃくちゃ寝かした方が好きっていう人もいれば、新鮮のプリプリのコリコリ食感が好きっていう人もいるし、これ死後硬直ぐらいが好きっていう人もいるしね。そしたらまずはお刺身から作っていきましょうか。お刺身はこの子使いますか。この子とこの子、カサゴも使っていきましょう。1、2匹で、この子は塩焼き。よし、じゃあまずおろしていきます。そしたら今日はせっかくこんな目がピッカピカの鮮度のいい魚が入りましたから、姿作りにしましょう。やっぱ姿作りは目が綺麗でヒレが破れてなくてね、光沢のある魚体で作ると美しいのができるんですよ。しずる感と言いますか、姿作りっていうのはやっぱ目で楽しむのが目的ですのでね、綺麗な魚でないと映えません。今度から自分で釣ってきた魚はもう全部姿作りにしていこうかな。そうすると僕の姿作りのスキルアップにもなりますし。キジハタ、この子を姿のベースにしますので、この子は肩身だけ抜きます。肩身はこう残したまま姿作りにします。肩身が残ってた方が綺麗です。で食べ終わったらまた肩身を下ろして使えばいいのでね。カサゴも同じですね。この子すごいヒレが立ってて綺麗なんで、この子肩身抜き。よし、そしたらこちらのキジハタから下ろしていきましょう。では鱗落としていきます。キジハタは鱗がすごい強いです。こういうタイプの鱗ガキだと結構簡単にこうやって落ちますね。で今は死後硬直進んでるんでこうやって簡単に取れますけど、池の状態のキジハタってさばくのめっちゃむずいんですよ。ぬるぬるだし鱗強いし、でこうトゲも鋭いし、でしかも池だからブリブリするし、あれはねさばいた人だったらわかると思うんですけど、めちゃくちゃ難しい。まあそうですね、ちょっと油はですねあまりない感じですね。そんなにかなっていう、でもさっぱりした夏の白身という感じですかね。で鱗かきである程度落ちましたら、そしたら次はこのワイヤーブラシ出ました。ワイヤーブラシ、これで仕上げ。はい、綺麗に取れました。カサゴも同じようですね。鱗かきで取って、でワイヤーブラシで仕上げ。そしたらキジハタをさばいていきます。で鱗きれいに落としたつもりでも、こうやってねちょっと取り残しがあったり、こうやって包丁でこするとぬめりが出てきたりします。キジハタは本当ぬめりが強いので、1回目鱗かきで、次にワイヤーブラシ、そして最後の最後の仕上げで包丁でこうやってぬめりと鱗を落とすと。特にこの炙りとか湯引きとかにして食べる場合はこのぬめりです。これをしっかり取らないと、せっかくの美味しいキジハタが台無しなのでね。鮮度のいいハタ系の炙りって割と難易度が高いと思ってて、しっかり処理できないと生臭みが残ってしまうんですよね。僕はねハタ系は皮引いて食べるのが好きですね。で皮を食べるんなら皮は皮で別で湯引きしてつけるとかね、そうするのが好きですね。今日はねこれが伝えたかった。キジハタってぬめりが強いんだよって。よし、そしたらさばいていきます。まずは頭を落とします。包丁を研いだからよう切れる。そしたら3枚におろしていきます。まずはお腹から、そして反転させて背中。
36センチありました、この子が。釣れた時はね、うわ、すげえでけえと思ったんですけど、やっぱりこうやってまな板の上に乗せて、こうやってさばいてみると、意外と小さいもんですね。釣りって不思議ですよね。3枚におろせました。この頭はあら汁とかにしたらうまい。そしたらチビの方ですね。こっちは鱗ついたままにしてあります。こう盛り付けますから、鱗ついたまま。なので、こっち側を抜いていきます。同じようにですね、こう入れて、で、背中にも1本。はい、こんな感じ。そしたらお次、カサゴですね。カサゴも最後の仕上げに、こうやって包丁でこすると。で、カサゴの煮付けとかお味噌汁する場合は、これやったらさらに熱湯をかけて、こういう頭の残ってる鱗とか、カマのところの鱗とか、それ霜降りして取ってあげるといいですよ。カサゴちっちゃいんですけど、刺身にするとすごい美味しいんですよ。お、いいね。物良さそう。この着物色の魚は脂乗っててうまいです。そしたら3枚におろしていきます。小さい魚は、これは腕の差が出ますよ。細かい作業なんですけどね、できるだけ骨に身をつけないように3枚におろしていきます。うわ、すごい。身の状態が最高。これめっちゃうまい状態です。ブリブリでもなく、寝かしすぎでもなく、これ最高にうまいですね。こんな感じですね。そしたら腹骨をすくと。で、根魚はすごくトゲが鋭いです。これ刺さるとめちゃ痛いんですよ。ちょっと腫れるぐらい痛いので、軍手をおすすめします。鱗とかでも結構皮膚ボロボロになるんで、強い魚はね、軍手をした方がいいですね。はい、カサゴの3枚おろしの完成ですね。綺麗におろすとこうやってしっかり厚みも出ます。そしたら、カサゴもこちらを片身抜きしていきます。こう盛り付けますから、こっちを抜いていく。魚は基本、左頭ですね。こう盛り付けてもいいな、でも。あずきますがこうだから、こういってもかっこいいか。なんで、こういう感じですね。こういう感じ。カサゴとかこういうちっちゃい魚さばくときは、出刃のこの先っちょだけでおろすとやりやすい。いつもはね、この刃の全体を使ってさばいた方が綺麗におろせるっていうんですけど、ちっちゃい魚さばくときは、この刃先と、あとこの指の動き、包丁入れたらちょっと開く。この動きを意識するとさばきやすいですね。で、絶対やっちゃダメなのが、水浸しのところでさばくこと。これは絶対ダメ。根魚の身は真水に浸かると一気にまずくなります。最悪になります。水焼けしちゃうんで、鱗とか内臓を取る作業をこっちで行って、で、さばくときはこの綺麗なまな板、ある程度乾いたまな板で水気がついてきたなと思ったらすぐにこうやって拭き取る。で、できるだけ真水に浸からないように。そしたら皮を引いていきます。腹骨をすいて尻尾の方から皮を引く。ツヤツヤですね。いい身してます。僕はね、カサゴの刺身はめっちゃ得意なんですよ。こういうちっちゃい魚大好き。動画ではね、なんか大きい魚さばくことが多いですけど、昔は大きい魚なんてそんな買えませんでしたから、ちっちゃい魚ばっかさばいてましたね。今このサイズだったら防波堤とかでも釣れますからね。はい、皮が引けました。とりあえず置いときます。次、キジハタですね。キジちゃんも同じようにさばいていきます。腹骨をすいて、尻尾の方から内引き。こっちに引くのを内引き。内側に引くから。で、外引きっていうのはこうして、こう包丁を外に持っていく。これは外引きって言いますね。僕はね、内引きの方が得意なので、こんな感じですね。まあ、油はやっぱ少ないな。でも、身の状態は素晴らしくいいです。こっちの小さい個体の方が油はありそうですね。はい、こうですね。そしたら塩水処理していきます。まずは冷たいお水。冷たいお水にお塩を入れて、で、この中に身を入れます。で、さっき、水浸しのところで、身はさばいちゃダメって言ったんですけど、いや、じゃあお前これ、この塩水につけたら水浸しじゃんって思うじゃないですか。ただ塩水っていうのは、魚の中に水分が入っていかないんですよね。逆に魚の中の余計な水分を取ってくれます。塩水処理を一回かましてあげると、すごく白身は美味しくなります。まあ、他にもね、塩をうっすらかけて塩締めってやり方もあったりだとか、まあ、とにかく塩っていうのは上手に使ってあげると白身魚すごく引き立ててくれます。お寿司屋さんとかもよくやる手法ですね。そしたらある程度ザルで水気が取れたらペーパーに移してさらに水気を落とします。わ、これカサゴがね、めちゃくちゃ美味しそう。これ、めっちゃいいカサゴ。こんな感じです。こっちがキジハタ、こっちがカサゴ。うまそうですよね。水気をパッパと取りましたら、綺麗に洗剤で洗ったまな板にアルコール。今夏場はね、特に雑菌繁殖しやすいので、こういうこまめなところを気をつけたいですね。
で、この綺麗な状態のまな板に、もう綺麗に仕上げたこちらの身。この状態でようやく合体できます。そしたら中に強い骨が入ってますんで、ここカットしちゃいます。こういう状態ですね。大節と目節に分けてしまいます。ね、こんな感じ。ね、身はここに置いていきます。意外と身が少ないかもな。もしかしたら丸焼き用のやつ、おろして身を追加するかも。で、カサゴも一緒ですね。カサゴちっちゃいんですけど、骨あります。カット。で、尻尾のここには入ってませんので、この腹のここだけですね。ここだけ取ります。なんで、こういう状態ですね。ここに骨がある感じですね。わかりやすく言うと、こうです。こういうことです。ここに骨がある。なんで、ここだけ取る感じですね。はい、では、さばき終わりました。そしたら、こちらを切って盛り付けていきたいと思いますよ。そしたら、今日はこちらの丸皿に盛り付けていきます。上から見て、綺麗な感じに作っていきますね。まずは、生地旗、ここら辺に置きましょう。映像だとな、うまいこと見えないのが惜しいな。で、カサゴ、ここら辺に置きます。うわ、いいじゃないですか。こんな感じですね。そしたら、ここに土台となるつまとかを盛り付けていきます。今日のあしらいはこんな感じで、つまを丸めて、ここに置きます。ちょっと傾けて、もうちょっと傾斜を作りましょうか。ポイントはこのつまがはみ出ないこと。次はカサゴちゃん。こういう形で。そしたら大葉ですね。大葉。これ、話題になってる。100均の大葉ケース使ってみました。これいいですよ。これも大体1週間ぐらい経ってるんですけど、ピンピン。すごくいい。場所も取らないし。大葉を1枚、2枚。カサゴの方にも1枚。そして2枚。そしたらここに刺身を切っていきます。で、この根魚の刺身の姿盛りは、この切り付けがめちゃくちゃ大事。下手な包丁で切ると角が潰れちゃって汚い刺身になっちゃいますんで、今日使う包丁こちら、気まぐれブルーでいきます。生地肌いきます。幅は小さめ。このぐらい切っていきますか。このぐらいに。そしたら、ここに置きます。ちょっと斜めに置きます。これを連鎖していきます。では盛り付け、切っては盛り付けやっていきます。ちょっと納得いきませんけど、60点ってとこだな。次、カサゴいきます。これ、カサゴこうやって食べるの好きなんですよ。ちょっと糸作りの太いバージョンみたいな。下手に薄く切るよりね、このぐらい歯応え残した方が僕は好き。で、これだとね、盛り付けしやすいんですよ。どういう風に持ってもね、意外と様になっちゃう。はい、こんな感じ。そしたらここにおごのりいって、ちょっと人参を隠す勢いで。そしたらここに、そうだね、生地旗いきますか。生地旗をこういう風に盛り付けていきます。腹の方ですね。残った半端なところをここに盛り付けていくと。で、カサゴもここら辺に盛り付けていくと。やばい、めっちゃ隙間空いた。どうしよう。これはピンチだ。ごめんなさい、塩焼き用に使おうと思ってた生地旗、ちょっと片身使います。今日はお作りだけにします。また塩焼き用はね、次に行きます。いや、ちょっと待って、俺久しく姿作りやってないからめっちゃ腕が落ちてるっていう。これはちょっといかんぞ。さあ、あと片身でどんだけ埋めるかだよな。まずここに置いて、でこの背中の1本、これ大事に使っていきたい。カサゴをちょっとどけて、これでいけるとこまでいきますか。ちょっと一度これはどけて、お、いい感じ。そしたらカサゴの実もここに置いときましょう。で、問題ここですよね。ドセンターね。キュウリでなんとかするか。庭で採れたキュウリ、まだ畑で採ってきたばっかなんで、こうトゲトゲがいっぱいついてます。もうちょっと赤も入れたいですね。で、ほじそもここ入れて、もうちょっとだ。
黄色も入れたいですね。こういうちょっと隙間に黄色もポンポンと。紫。うちの芝の上に生えてたアザミの花。アザミもね、結構あしらいとしては綺麗で。ほじそがないときはこれ使ってもいいかもしれませんね。で、アブラムシとかついてることあるんで、よく洗った方がいいですけどね。ちょっとアザミも、ここら辺に。ちょっとここ寂しいんで、ヒバ。どんどんあしらいで盛り上げていくと。はい、これで、キジハタとカサゴのお刺身の完成。はい、じゃあ完成。いただきます。よっしゃ、食べていこう。できました。こちらが夜釣ってきたキジハタとカサゴで作ったお刺身でございます。でも僕はまだいける。こんなもんじゃない。ここがすごく嫌です。ここ。もう全然、この姿作りとかって、切り付けとあしらい芸なんですよね。緑と赤と紫。ここ入るとめちゃ綺麗ですね。食べましょう。やっと食べれる。いただきます。今日はお醤油で。うまそう。どうしよう、キジハタからいきます。まずわさびをちょっと持ってつけて4枚ほど醤油につけていただきます。おお、めちゃくちゃうまい。やっぱキジハタ美味しい魚だわ。この歯ごたえのある白身、噛めば噛むほど旨味が出てくる感じ。まるでフグのようなね。マゴチのことを夏のフグみたいなこと言いますけど、夏のフグはキジハタなのかもしれない。うまいわ。いや、こういう刺身大好き。こういうね、プリップリの歯ごたえがある系の白身は、特にこのすりおろしたわさびとよく合う。すげえうまい。わさびはね、芋があるとやっぱいいな。なかなか売ってないんですけどね。次。もうほぼ無限に釣れました。カサゴちゃん。よーく楽しませてくれました。ちょっと太めの糸作り。わさびにつけて、醤油につけて、いただきます。あ、うまい。あ、でもね、これ面白いな。キジハタの方が美味しいです。カサゴもちろん癖もなくて、すごく美味しいんですけど、食べ比べてみると、やっぱりカサゴの方がちょっと淡白ですね。キジハタの方が余韻がある。全然違うわ。キジハタめちゃくちゃうまいわ。同じとこで釣れた、同じような魚でも、これほど身質と味が違うんですね。食べてる餌は一緒だろうに。本当に魚って奥が深いですね。魚はもうずーっと勉強。釣るところから締めるところからさばくところから刺身引くところから盛り付けから何もかもが勉強ですね。いやー、面白いですね、このコンテンツは。はい、ということで今日はこちらの夜釣ってきたカサゴとキジハタのお作りときましたら、お飲み物こちらでいっていきたいと思います。せーの、じゃん、ギのやつ。これしかない。はい、こちら。綺麗なまでの7対3。いただきます。うめえ。ほんと。うまっ。命に感謝。この片身はおろして、またお刺身にしたいと思います。それで栗。食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで、今日は夜釣りで自分で釣ってきたカサゴとキジハタ、こちらを使って姿作り作って食べてみましたけども、いやー、どちらもうまかったな。やっぱりこれ何度も言いますけど、自分で釣った魚は 1.5 倍からうまい。キジハタの大きいのに関しては今日は僕は釣ってませんけど、友達が釣ったやつでもうまい。釣りっていいですね。今日は僕遊漁船で行ったんですけど、船持って1年、もうだいぶ船の運転にも慣れましたんで、夜も少し近場から少しずつちょっと出してみて、ちゃんと分かる範囲で夜のターゲットを狙ってみても面白いかなって思いますね。一つ狙いたい魚がいるんですよ。まだちょっとそれは交互期待なんですけど、長細いやつです。
なんでしょう。コメント欄でぜひ予想してみてください。では冒頭でも言ったんですけど、根魚ってやっぱ成長速度遅いんですよ。なんでね、食べる分だけ釣るっていうのを心がけると、みんなが楽しめる海になるんじゃないかなって思います。キジハタも放流してくれてるんですって。釣り具屋さんとか漁協の人がお金をかけて卵から稚魚を育てて、その稚魚を放流してるんですって。あくまでもやっぱ遊ばせていただいてるっていうね、考えで釣りは楽しめたらいいですね。引き続き素敵なマリンライフを歩んでいきたいと思います。はい、というわけで今日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。